産学官で切り開く仙台の未来。仙台市が力を入れている一つ、マイクロナノ分野。その中でも小さなデバイス、MEMS開発は国内でもトップの技術を持つ地域として知られている。自動車がこう今非常に盛んなのが壁に向かっていってぶつからないで済むと、ああいう時のセンサーですね。それはほとんど最近は MEMS になってです。10月31日から2日間マイクロナノ国際フォーラムが開催された仙台で、さまざまな企業とタッグを組み新たな産業を生み出すことを目的に、東北大学の研究室や仙台の開発メーカーを視察するツアーが行われた。そこには研究者たちのこんな願いも含まれていた。産業が生まれるということを非常に希望しているわけですけれども、その他に災害やった時に、通信障害が起きてスマートフォンとか携帯電話がつながらなくなったりしてしまいますよね。そういうことが起きないように、安全のために使える技術とか、そういうのを生み出していきたいと思っております。この日、全国の一般企業がこの視察に参加するため仙台へ集まった。すでにマイクロナノ分野の開発を行っている企業や、これから自社製品にその技術を取り入れたいと考える企業など、さまざまな分野の人々が参加していた。我々でもちょっと MEMS 関係についてはいろいろとお話もいただいておりますので、ぜひ一緒にやっていけたらなと思っております。工場見学の中でどういうものの作りをしているのかというのを一つに興味ありましたので、それで参加しました。はじめにバスが向かったのは、半導体の研究開発でその名を世界に知らしめた石澤純一記念研究センター。この設備を企業さんが使って作ったものを製品として販売できるという仕組みを整えておりますので、ここで開発してじゃあ終わりですので、どっか行ってくださいってわけじゃなくて、現在ここでは試作コインランドリーと呼ばれる研究室を備え、大学の研究だけではなく、さまざまな企業に設備を提供し、産業につながる MEMS 開発が行われている。我々が持っているような技術とか設備を企業さんの その施策に生かしていただいて、より多く の そのものが社会に出ていって、お役に立ちたいというのが一つございます。でもう一つは、いろんなその企業さんがここに来て使えますので、その企業さんとそのからいろんな情報を我々ももらえるんですね。でそれは我々の大学にとっても非常に有益な情報でして、研究開発につながったり、中の人材の教育につながったり、そういうプラスの面がたくさんあります。試作コインランドリーを有料で企業へ貸し出すことで、大学の研究所の運営資金として役立てるだけでなく、企業側も大きな設備投資をせずに最先端の研究開発が行えるメリットがある。いきなり始めるのに億単位の装置を購入して何か始めるっていうのは大変難しいことだと思います。そういう意味で装置は揃っていて、で条件もありますね。で職員にもそのたくさんのノウハウや経験があるので、アドバイスしながら実現していくと。そして次に向かったのは、東北大学とのつながりが大きい MEMS 受託開発メーカーである株式会社 MEMS コア。この開発メーカーが今回の視察で自社公開をした理由の一つは、他業種の企業とコラボレーションすることで自社の開発者が思いもよらぬ製品を生み出すことがあるからだという。単独ではなかなか小さなビジネスなんですよ。そのためにですね、MEMS の材料を作ってくれる人とか、あるいはもうちょっと回路を入れてそれをソフトを入れて使いやすくしてくれる、だからそういういろんな人たちと一緒に進みたいというのでウェルカムで、もう皆さん来ていただくのは本当にありがたい話です。
そして最後は国内有数の半導体装置メーカーである東京エレクトロン宮城株式会社。ここでは従業員が働きやすい職場作りがどのように行われているかを見学。震災の経験が生かされた安心安全な工場設計が取り入れられている。対象に行ったのメムスコアのところはやっぱりその装置1個1個がですね、非常に手作り感というか、おそらく買った装置をそのままではなくていろいろ工夫しながら使っているという、で、まあ、そういったその、地場産業的なですね、良さを感じましたし、テルさんのところはもう本当に最新型の工場ですので、それは非常に驚きでしたね。地元でこういった最先端の研究ですとか、製造とかされている会社があるというのは非常に将来的にも宮城県明るいかなというふうな印象を持ちました。仙台にとってやはりNEMS というものは非常に重要な産業だというふうに考えておりますので、今後そういったものもいろいろと取り組みをですね、皆さんにこう知っていただくということで、さらなるこういろんな企業が集まっていただくとか技術者が集まっていただくとか、そういったことにもつながっていくと思いますので、そういう意味で非常に有意義な視察になるんじゃないかなというふうに考えております。今後も仙台市はこのような視察ツアーを行い、多くの企業が仙台を中心に研究開発を行える場所にしていければと考える。そこには産学官で切り開く仙台の未来が描かれている。